こんにちは、七瀬です。今日はディオールから新しく発売されたばかりのハイライターコンパクトを紹介したいと思います。はい、今回はですね、はい、こんな感じで、公式オンラインサイトで、購入したアイテムを紹介していきたいと思います。はい、オンラインサイトは送料が無料だったので、はい、そのままこんな感じで届けてくれます。では早速開けていきたいと思います。はい、こんな感じでここにディオールのロゴが入ってで商品が入ってるこの巾着袋が入ってて、あとはなんかこうサンプルとかが入ってるような感じになります。これは一応ギフトセットにチェックマークを入れるとこういう感じになるみたいなんですけど、私的には袋がついてくるかなと思ってたんですよね。紙袋がで紙袋はついてきてなかったので、まあ、こういう感じの箱の内側はちゃんとこうロゴが入っちゃうとか、あと後でちょっとアップで紹介するんですけど、ここのなんかこれも全部ディオールのロゴが入ってるんですよね。なのでそういうのはすごいいいかなって思ったんですけど、はい、でこういう巾着に商品が入ってるっていう感じになります。ちょっとアップで紹介していきたいと思います。はい、こんな感じでアップで撮ってみました。このケースの裏側はこういう感じでディオールのゴールドのロゴが入ってて、でここに商品とあとサンプルがいくつか入ってますね。はい、でこちらが商品になります。こんな感じのミニ巾着ですね。かわいい、なんかリップとかちょっとしたイヤリングとか入れて持ち運ぶのにも良さそうな、めっちゃかわいいです。これ使えそうですね。はい、これとあとね、見ていただくと分かるんですけど、このこれね、これにねディオールっていう文字がねちょっとずつ入ってるんですよね。そういう感じの包装になってて、でミスディオールのね新しいやつかな、この間イベント行ったんですけど、その時のかな、なんかそういうパンフレット系とか、あとサンプルが2個選べるんですよ。で私はこのファンデーション系にしたんだと思うんだよね。あ、すごい、ファンデーションのサンプル2つ入ってて、これとこれかな、うん、これはねスーパーセラムファンデーションってやつかな、うん、でこっちはディオールのフォーエバー、私はこれのディオールスキンフォーエバーの12番を普段使ってるんですけど、すごい良くて本当に崩れないし透明感もアップさせてくれるからすごいおすすめです。はい、こんな感じでフォーエバーですね。ディオールのフォーエバーシリーズのハイライターということで、はい、ディオールスキンフォーエバークチュールルミナイザーフェイスパウダーというのアイテムです。はい、開けていきたいと思います。よいしょ、あ、結構薄いんだ。お、はい、こんな感じです。よいしょ、結構薄いんだね。ほら、こんな感じでこれの、フェイスパウダーは結構分厚めだったんですけど、このハイライターは結構薄いんですね。持ち運びできそう。よいしょ、はい、よし、スキンフォーエバークチュールルミナイザー、うん、はい、開けてきます。よいしょ、かわいい、はい、めちゃめちゃかわいいですね。ちょっとキルティングっぽいようなちょっとぷっくりした感じの、なんだろうな、エナメルっぽいような素材のものになってるんですけど、すっごいかわいい。でシルバーのロゴですね、かわいい、わー、もうテンション上がりますね。こんな感じです。ちょっと開けていきたいと思います。よいしょ、はい、こんな感じで、わー、めっちゃ綺麗、あー、すごい、めちゃめちゃ綺麗ですね。よいしょ、ツヤ感がすごく出そうな感じで、かわいい。そう、私はこれは2番だったかな、ちょっと待ってくださいね。あ、書いてないんだね、これ箱に書いてないんかな。あ、02番書いてあった、はい、02番です。かわいい、これは12番でした。なんかね、ピンクグロー、
02番ピンクグローですね、はい、のカラーです。あーめっちゃ可愛い。はい、02番ピンクグローのカラーなんですけど、こんな感じで、はい、よし、ちょっとつけてみようかな。おおー、まあちょっとあれだけど見えにくいかもしれないけど、すごいね、やっぱね、ラベンダーピンクっぽいようなシルバーのパールラメっていう感じで、すごい馴染みがいいかな。私はほんとブルベナッツだから、パーソナルカラーはブルベの人すごいおすすめしたいですね。これかわいい。はい、こんな感じ。これだけ薄いとポーチの中に入れてもかさばらないから、すごいいいなと思います。はい、こんな感じです。かわいい。はい、ちょっと使ってみようかなと思います。指だけど、あ、綺麗、すごい、あ、すごい粉浮きとか全然しなくて、すごい馴染んでくれますね。私が購入したのはちょっとピンクゴールドっぽいような感じの色なんですけど、すごい、あ、めちゃめちゃ綺麗に入りますね。なんかやっぱハイライトで粉浮きするのが嫌だったんですけど、これは全然粉浮きがしなくて、すごい綺麗に馴染んでくれるし、私ブルベナッツなんですけど、パーソナルカラーがすごくこのピンクゴールドっぽいラメ合いますね。なんか肌に浮かない感じなので、すごい買ってよかったです。めっちゃ可愛い。はい、今回はディオールの新作ハイライトを紹介させていただきました。他にも、グレルの1万円分購入品動画だったりとか、あとはバッグの中身紹介なども紹介しておりますので、よかったらグッドボタンを押していただいたり、よかったよっていう方はチャンネル登録もぜひしていただけたら嬉しいなと思っております。最後まで見てくださって本当にありがとうございました。次の動画でも、よかったらお会いできたら嬉しいです。ではまた、バイバーイ。